皆さんこんにちは。こんにちは。ひーちゃん、前回のティアナと比べてどう？えぐいえぐいえぐいよね。多分ね、こっちがあったのがいいと思う。出すのこっちを最初に出すとティアナが普通に見えちゃうね。そう純粋に見えちゃう大していじってないよ。まあね、シンプルイズドベスなんかさ、フロントから真フロントから見るとさ、やばくない？このなんか、フォルムがやばい。なんかこうなんていうの、地面張ってる。オデッセイと同じ感覚。RB オデッセイとほら、ペタってなるやん。なってるね。あんな感じじゃない？バンパー純正なのになんかやたらいじった感が出てる。出てる。このシンプルさがまたいい、ね、低く見えるよねこれ。いいなんでだろう。低く見えるとかでも低いよね。低いよね。低いよ。低く見えると低いんだけど、低いんだけども、うん、まあでもフロントね、別にマーク X こうやって思うとさ、何もやらなくてもかっこいいかもしんないね。だってサイドと高さも合ってるもん、ちゃんと。普通の車ってほら、フロントがやたら高くなってサイドが低いみたいになるよね。こうやって思うといかついで黒にするとサメだよこれ。まあね、サメ、シャーク。わかる。それシャークだっけ、ドルフィンだっけ。あ、シャークね。イルカ。あ、イルカはい、わかるかな、そっから見て。これね、やばいんだよね。これね、生で見てほしい。これね、結構動画で伝わんない。横じゃなくて前か後ろからね、確かにこう斜めから見るとかっこいい。これちなみにこれも T デメ T デメT ディメント T ディメン T ディ言いにくいな。 T ディメンド T ディメンド T ディメンドじゃあ毎回で噛む言えないんだってこれ。 T ディメンド。はい、皆さん一緒にせーの。 T ディメンド。あ、違う、で合ってた分からん。お、いいよ、そんなこといいね、置いといて。じゃあまあこんな感じで。これ何の紹介したの？ごめん、俺今中古車情報やってんだよ。これなんかさ、取材シリーズみたいになっちゃう、まあ、車改造車だと。改造車だからやっぱ改造してる。まあだよね。純正だったら純正のいいとこ言うけど、まあでもこれでもさ安いと思うよ。まあね、だって1からだと高いし。てか足回りのそのアームをね、これごそっと変えて、まあ車高調も変えて高いよね、バカなくね。すごいよ。そうだって車高調、ロア、アッパー、あとねやってあった。もうそのナックル、全部やってる。全部やったる。それといくらかかる？結構かかるよね。50じゃ収まらない。収まらないね。そうと思うと半分車半額で半額足がこうおまけでついてる感じじゃない？まあそんな感じだと思います。じゃあ横の方見てみましょう。これ横から見ても分かるんじゃない？キャンバスって分からんかな。いやでもなんかちょっと様子おかしいなって分かる。ちょっとこうなってないかな。こうなってる感じ。なってるね。分かる。あ、低いわやっぱ。低いわ。低く見えるというか低いねこれ。失礼しました。低かったです。低いです。これ何？純正？多分後付けじゃない？これは俺いらないな。これ剥がせるもんねこれと。まあね。しかも位置が上すぎ。この辺じゃない？あれなんじゃない？なんだろうこれわかんない。そのおしゃれでやってんのか、ドア傷つかないようにつけてんのか、俺よくわかんない。この辺膨らんどると待って、俺これつけたい。妹がドアバーンってぶつけるから。妹だ。ああ、じゃないだろ。そういう手があるね。ここが一番膨らんでんだ。これあれじゃない？これ傷つけるやつのかな？わかんない。いやよくわかんない。いやわかんない。俺はわかんない。知らないよ。俺もわかんない。これは？これ塗ってあるだけか。あ、これ純正だね。そうだね。これは塗ってある。塗ってあるね。なんかさ、低いな。低いな。乗り降りがねしにくい。低すぎて。ちょっとクーペに近いものなんで。ちょっとこれどっちが似合う？俺とひーちゃん。ひーちゃん意外と似合うんだよ乗ると。まあシンプルだからね。何？俺似合わん？ダメ？じゃあちょっとリア見てみましょう。さあマフラーどう？あれ純正じゃね？いやでもこれね、なんとね見た目純正なんだけどね、音がやべえんだよこれ。これやばいから音ほんと。じゃあ俺でもこの好き実はみたいなね。ちょっと音一回聞いてください。どうひーちゃん。このね高回転マジやべ。俺 V6 好きだわマジで。すさまじようとする。やばくね？でもこれよく見るとさパイプ細くね、なんかわざと細くしてるのかな。そのせいで多分甲高いのかな。 V6 だから余計にだよね。カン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 。これ寺生かしたらこれ遠くから来てマジでやべえからね。やばい。じゃあちょっとこちらの生かした車試乗インプレッションしてみましょう。はい、いくよ。準備いい？ OK。
砂すげえ巻き上げるな。こんな気温がついたら巻き上げる。で車高低い。いきまーす。音がいいんだからレーシングカーの音がほらそんな飛ばしてないよ音やばいこれ。まだ上げてみるでしょ。うわすげえ音すんねやったぱ。まらん。マジたまらん。出欲しいこれ。やべえ。これはいいわ。ツボだわこれ。このマーク X はやばいわこれ。いやいいよっつってね。いいねマーク X なんか。これ俺欲しいぐらいなんだけどこのマーク X。これさいいよ。乗り心地どう？乗り心地もねこの全然いいよね。全然いいよ。もっとねガンガン来るかなと思ったけどね。そうでもない。ソフト。このさ高回転すげえいい音するそうね。だよね。何これ？高回転やばく3ない？台もついてるなんだこれ。これおすすめだわ。これいいよ。これマジ音に惚れるわ本当。これ音に惚れるね。音と足に惚れる。そう。これはやばい。これ買いでしょ。これシンプルで足だけやってると見せかけてのマクロクソ音がいいね。これやばいわ。これマジ音ツボなんだけど。これはただ鼻下が低いから気をつけないとね。そうだね。まあこれはちょっと普通に乗っちゃダメだよ。何この音やばくね外で聞くと思ってやべえから。こりゃすげえや。なんでこんな音すんのこれ。何これ。ストレート全部ストレートかな。本当だ。あと回数とかいろいろ計算されてんだろうね。これやば。しかもさハンドリングがなんかやたらいいんだけどこれ。いいよね何これ。よくない？なんでなんか意外とこれ車悪いだろうと思いきや。だけどさこのクイックっていうよりなんか切ったらグーンって感じじゃない。なんかなんか意外と扱いやすいでしょ。すごいねこれ。めっちゃクイックないんだけどやば。待ってなんか気持ち悪いこういうなんか意外とオーバーステアっていうのがいいのかなこれは。どっちかというとすげえなこれ。いやなんか意外とスランね。スラン。まあねアームダーってやるからいろいろ徹底されてんだ。確かにすげえなこれ。何これやばい。おかしいでしょもうどうこの音。やばい。あーこの辺これまあだよねこれ。これやべえ。やばいこれ。これはあれだね。こりゃいいや。なんか Vlog に惚れるわって感じの音してる。Vlog やっぱいいな。この音聞いたら Vlog 多分惚れるよ。だけどこの甲高音がやるってもおるよね。低い音がいい。低い音そうがいいとそうかね。ターボの音がいいとか、まあ人それぞれだけど。やばいわこれ。ちょっと Vlog 欲しくなってきたわ。これいいねこれねおすすめ買ってください買ってくださいとかできればこれいい。もうこれは本当に音フェチにいいねこれ。音フェチに一回聞いてほしいマジで。やばいこの音。60キロぐらいして全然いい音する。普通さ飛ばさんとなんかぽい音にならんじゃん。でも全然出るもんね。全然60キロでね気分味わえる。すごいわこれ。うわこれ生で聞いてほしいわ。これはカメラ越しじゃなくて絶対聞いてほしい。マジ絶対いい。これはやばい。じゃあ俺相当褒めないからね。まあね。そう逆にさ
おとなしく走ろうと思って走れるよね。まあね。一定で踏んどけばこんなもん。そうそうそう。もういいや。ある程度自分でコントロールできるね、音が。まあね。うわ、これはいいな。このぐらいの音がいいね、やっぱ。踏んだらなんかこう甲高くなって。普段は、ね、そうそうそう。音なしの上で。いかん、でもこれ多分俺、もし俺がこれ買ってたら最初の踏みまくりだ。踏みまくりやっぱ。やばい、音やばいとか。で、燃費がね、悪い悪い言うんだよ。音に惚れるってことだよね。いいな、この音。これマジいいよね。2なんとかくんのフランジ割れスペシャルエディションで全然音するわ、これ。これなしだった。ちょっと今言いたかった。てか、比べないよ。まあね。やばい。わかるこれ。さあ、こんな感じでひーちゃんどう？いいね。素晴らしいです。音、とにかうんくこれはでも音とやばね、足がおすすめ、ほんと。これはやばいです。これやばい。また販売しますので、これも概要欄でお願いします。お願いしますタイトルにバイクって言ったのも入れたことなんで忘れてるかもしれないけどじゃあそんな感じで皆さんさよなら。さよなら。いつも MZTV ご視聴皆様本当にありがとうございます。まあ知ってる方は知ってると思うんですけども、トップページから見やすくするようにシリーズ分けしております。はい。でこちらの上からまあ DIY シリーズですね。 DIY っていうのはまあみんながやりそうな感じのよくありきたりな感じのものもやっていくので、まあ参考になればなと思います。こちらは皆さんの愛車をぜひどんどん見せてください。応募してください。で、はい、こちら PV シリーズ、こちらもやっぱ PV シリーズでもやっぱ視聴者さんの車使ってやりたいと思います。どうせだったらね、応募してくれた人に PV 作ってで YouTube アップして DVD プレゼント、そんな形でやりたいと思っております。でこちらのはい次下カー用品レビュー、ちょっと気になるカー用品とかこれどうなんだろうと思うカー用品、どうせ使うんだったらレビューしていきたいと思います。でそれから下にもあるんですけども、ツイキャスや、Twitter もやっておりますのでフォローサポートお願いいたします。はい、それからこちら M ズムービーです。知ってる方は知ってると思うんですけど、 M ズムービーは、まあ、車と関係ない今のこの MZTV と全然関係ないことやってますので、まあ、日頃のくだらないことばっかアップしてるんですけど、よかったら見てください。まあどっちかというとMZTV の最初の頃の動画に近いものがちょっとあると思うので、よかったら見てください。はい、チャンネル登録してない方もこれからどんどんチャンネル登録してください。してる方はこれからずっと見てください。はい、ということなので皆さんご視聴ありがとうございました。